どんどことほぼほぼ全部クリアしちゃったんで、まあ、そろそろメインストーリーの方を進めにハワイの方に戻ろうかな。なんか宿泊施設襲撃中ってなってるけど、どこまでやったかっていうと、この客層見たりするとわかるんだけど、もうダウンロードコンテンツの人たちも全員ほぼ呼べるようになっちゃって、もうこれはねやることなくなったというか、もうお金稼ぎをする時のためだけに来ようかなってことなんだけど、もうかなりドルもねめちゃくちゃあるんで、5万ドルとかあったのかな、確か5万ドルかな、50万ドルだったから、まあ、とにかくとんでもない金もらったし、もう金はもうこれ以上稼がなくても良さそうな気もするんで、とりあえずメインストーリーの方で進めていこうか。じゃあイルカのこいつ名前なんだっけ、忘れちゃったら、そろそろハワイに戻ろうから、ハワイに戻る。ゼニーをドルに還元する。何ですよ、そんなことできる。え、あ、すげえ、マジかゼニー還元できんだ、それは知らなかった。いや、ちなみに55万ドルある、ね、5500万あるから、お金に困ることはないから、もうハワイに戻りましょう。ドルフィンヌ、ハワイまで乗せてってくれ。忘れてた、今回初めて使うからドルフィンヌ島に流れ着いてからもう32日ぐらい経ってるけど大丈夫かな。動画の編集終わってて怒られるだろこれ。お、ジョブチェンジの際に選択できる衣装が増えました。そんなことになったんだ。お、なんかみんなもう待ってる。もしかしてこれ精神と時の部屋って感じ、あっちで32日はこっちで言う1時間とか1日みたいな、そういう感じかな一番そんな都合のいいことあるから。あー、いたいた、一番。ようやく編集終わったよ、ようやく。さっき終わったの、かかりすぎでしょ。30日ぐらいかかってんじゃん、もうお箱入りだろそんな動画。おお、それはよかった。まあ一応ね、あっちでの32日はこっちで言うと1日か数日なんだろうね、多分。一応時間のリンクはあのゲームなんでね、気にしないでくださいそれはよかった、長時間お疲れだったな、ちーちゃん。ちーちゃんどこでそんな動画の編集技術を覚えたんだろう。それもなんだろう、どこかはまだ見ぬ敵というか、どこかの組織に身を置いてそうな電話してたから、そこで学んだ技術なのかなその分いい動画になったと思うよ。早くリボルバーで確認しましょう。あ、みんなでお披露目会やんの、あ、それはちょっと楽しみだな。あのマスター武器商人、元武器商人のマスターリチャードソンのところでやるから。わかった、行こう。あ、こっからは移動は自分で操作するのね。うわ、久しぶりだなこれ。てか、もっとスジモンとか取っとけばよかった。あの、どんどことをね、かなりスジモンとかめっちゃね、使うんでね、もっとね、たくさん取っとけばよかった。ダウンロードコンテンツのスジモンたちはね、使えないから、普通にね、手持ちのこの、こういう奴らがマジで非常に役に立つんですよ。で、光属性が結構ね、少なくて、光属性だってのが、陽キャ属性、陰キャ属性って言った方がいいから。で、こうやってダウンロードコンテンツの奴らはね、どんどことでは使うことはできなかったから、その辺ちょっとね、やる前にはもっとバラエティ多く行った方が助かったかな。はい、じゃあまあ、リボルバーの方にもめんどくさいんでタクシーで移動しちゃいましょう。レッツゴー！金減らねえ。うわ、久々に帰ってきたリボルバー。もうどんどこ島のね、景色しか見慣れてないんだよな、最近。お、早速お披露目会か？どんな感じよ。アップ完了。確認する前に？動画。すごくよくできたよ。いや、まず見してくれよ。一番って結構役者なんだね。もしかしてこういうの慣れてるの？おやつさんの影響か？言ってなかったと思うけど、俺はこう見えて選挙に出馬したこともあるんだよ。あ、そっちか。選挙って何？衆議院から、確かあれ。生徒会の立候補とかじゃなくて？いつの話してんだよ。政治家になってたんだぜ。マジか？なんかお前って結構いろいろやってきてるよ。いや、まあ実はすごいよね。あ、なんか着信か？え？ちょっと、もう DM 来た。早くね？誰からだろう。誰だ？これ。え？もしかして早速は？それはないだろ、さすがに。期待しすぎだろ。エイジって人。え？これからどこかで会えませんか？エイジってあの車椅子の人だよね。だって。エイジ？エイちゃんのこと？もしかしてエイちゃんか？エイちゃんって呼んでいいのかな？エイちゃんが俺に気づいてくれたのか。あ、いいな、エイちゃん。富澤、覚えてんだろ、おめえが強盗した時に俺を助けてくれた兄ちゃんそうだった、いたね、あん時の苦い思い出みたいな。覚えてるけど。じゃあどうする、そのエイちゃんと会うの？エイちゃんがなんで会いたいんだろう。いいっすかね、キリュウさん。ハワイに来てすぐ俺のことを助けてくれたダチで、多分
俺を心配してくれてんだと思います。三田村英二君、成田凌さんが俳優になってるのかな、キャプチャー元。いいんじゃねえか。ありがとうございます。いやでも A ちゃんなんか関係してくんのかな。さすがに俳優さん使ってるってことは。何かね、大物のキャラにって感じがするけど。アナコンダショッピングセンターのあたりで待ち合わせるのはどうか。お、いいんじゃない？人目もあるし。なあ、問題ね。どうした？あ、DM 送った？アカネさんともこれくらい簡単に連絡取れたらいいんだけど、ね。まあそうしたら苦労してねえよ。マスター本当普通に生きてんな。こいつ病院の上から落ちたんだけどな。ああ、もうそのまま移動する感じ？特にね、そんなにやることもないけど、ああ、でもな、そろそろスジモンのイベントとかもちょっとやりてえな。ちょっと寄り道しようから、どうしようから。あと、朝倉みくるもやりてえしな。どうしよう、なんか迷うな。朝倉みくるやっていいっすか、これ。先。ちょっとこれ先やってから行きましょう。久しぶりだしね。変顔。変顔じゃねえよ。これめっちゃ見てる。面白い。もうこれだけで面白いんだけど。ポーズ。あ、全然撮ってくる。ギリギリまでちょっと近づいて、自撮りしてえな。自撮りしたいの、どうやんだっけ。R3? こうかな。集まれー。集まれって集まんねえだ。大丈夫かこれ。いけるか、いけるか。イベント始まんなよ。よし、こんなもんでいいか。バックに朝倉みぐる。面白すぎる。じゃあ、話しかけるまでイベント開始しねえんだ。ってことは、ってことは、面白すぎ。ダメだ。めっちゃ面白い。もうなんかめっちゃ面白い。ね、こうか。いや、そっちの手の持っちゃダメだよ。L1 でこういうか、ああ、なるほどね。こういう感じで。はい、チーズって感じだな。いい写ダメだ、笑いが止まらない。どうしよう、ちょっと待って。ああ、なんか変なのになった。広角モードでいいのかな。いや、スノー取っちゃった。ノリーじゃん、ミクル。こんなの絶対現実世界じゃやらねえな。まあいいか、ちょっと。さっさとじゃあやってみようか。勝負になるはず。久しぶり、修行したっつってたよな。どうよ。よう、朝倉。春日一番、来てくれたんだな。ミクルさんのさ、セリフ結構棒読みでちょっと聞いててしんどいんだよな。ボイスになるとた。過去と未来。過去とミクルでいいのか。どっちだ？ああ。なんか少し雰囲気変わったか。わかるの、そんなの。どうだろうね。なんだそのもったいぶり。ちょっとキモいよ。だがこっちに来てあんたと戦ってから、俺は生き方を変えた。生き方まで変えちゃったの。そんな簡単に変えていいのか、生き方。さらに強くなるためにだ。そのためだったら手段は選んでられないと。そういうことなのかな。今だけ、センスだけでやってきた格闘に、真剣に向き合うことにしたんだ。自分を高めるため、そしてあんたに勝つためにな。現実世界では格闘技に関してだけは、センスはすごいからな。なんかその言い方ちょっと煽ってる感じになるけど、別にそういう意味じゃないからな。みんな勘違いすんだよ。そうか。どれくらい変わったかは実際に試してのお楽しみだ。大丈夫か、こっちめちゃくちゃ鍛えてるけど、レベルもかなり上がっちゃったけど、そんなんで大丈夫？どれくらいがまあお手並み拝見しましょう。噛んじゃった。リベンジマッチ受けてくれるか？ちょっと待ってくれ。こんだけ語らしてちょっと待ってくれはねえよな、さすがに。それはちょっと話の折る感じで良くないよね。ああ、いいぜ。やってやるよ。ミクル、よし、じゃあ行かせてもらう。楽しませてもらうか。さっさと始めよう。格闘系インフルエンサー。あ、1対1なのこれ、マジか。やべえ、曲技。お、そういえばね、どんどこレーザーの極みって覚えたんだけど、これやってみるか、ちょっと。どんなもんになるか。行くぞ。さやさんが開発してくれた。どんなこ、あーさ、もうサテライトレーザーの極みじゃん。どんどこレーザーの極み。あいつら人工衛星作れちゃってやばいだろ、あそこの科学力。どうなった、あれ、ミクルさんの姿は。あーでも415しか効かない。
そんなに効かないんだね。近接攻撃大丈夫か。ほら、よいしょ。あ、強っ。いや、ちょっとレベルでも26か。結構高いな。ってことは結構レベルこっちも29だけど、そんなに大差ねえんだな。あ、なるほど。じゃあパウンドしちゃうか。格闘家相手に。格闘家相手にパウンド取る。あ、連続攻撃やったー。強っ。え、もう全然強くないじゃん。いや、そんなに、あ、ダメージはでも結構強いな。あ、じゃあどうしよう。あー、パウンド使えねえのか。パウンドで決めたかったけど、まあいいでしょ。よいしょ、ほら弱っ。修行足りなすぎだろ、ミグル。ピクピクしてたぞ。あ、でも経験値めっちゃもらえる。わ、ジョブランクもめっちゃ上がった。上昇つうか、ワイルドダンサーに今してるんだけど、もともとの衣装はこんな感じなんだよね。なんか覚えた。回復系の技かな。ミクル、膝ついてる。やだ、こんなミクル見たくない。はぁ、はぁ、かなり腕を上げたな。少しでも気を抜いてたらやられてたかもしれない。そっちもこの前より強くなってるじゃねえか。大したもんだよ。そりゃそうですよ。ダンジョンとか行ってますから。朝倉くんもダンジョン行った方がいいよ。朝倉みくるがダンジョンってやべえな。ずいぶんトレーニングしたんだろ。まあ、ダンジョンには行きましたね。まあな、まあほぼどんどこ島っていうリゾートで遊んでただけだけど。あんたの言う通り、最近の俺は自分のセンスにかまけて自分を鍛えることをおろそかにしていた。まあ、確かに鍛えず遊んでたからな、どんどこ島で。自分より弱い奴を倒す。それはストレス解消にもなったし、気分も悪くなかったが、どこか虚しかった。そんな感じで、やってきたの？ミクル。ダメだろ。だがあんたとの戦いはそうじゃない。久々に、下着、肉踊る気分が味わえたディーンから。気づいたよ。これが本当に俺が求めてたものだって。だったらなんで今までそんな弱い者いじめなんかやってたんだよ。もっと気づくだろ、早く。朝倉。変わったな。前よりいい目をしてやがるぜ。やっぱりそうか。だからかな、動画が伸びたのも。自画自賛してるこいつ。キモ。動画？いや、インフルエンサーって言ってたじゃん。格闘家系。ああ、この前の俺たちの真剣勝負。実は撮影しててさ、おい！それはさ、聞いてねえぞ。おい！そのバックよこせ、出演料よこせ。こっち55万ドル持ってるけど。それを朝倉チャンネルにアップしたらかっこいい受けが良かった。動画撮ってたのかよ。いいツッコミ。言ってなかったっけ。言ってねえよ。悪い悪い。でも大丈夫。あんたの顔はモザイク入れといたから。それはそれでどうなろう。モザイク入れてる相手と戦って盛り上がるか。醸造権とかいろいろあるしな。まあさすがに許可は取らないとな。お気遣いどうも。まったく油断も隙もねえ。ちゃっかりしてるぜ。これも撮ってたりしてねえよな。どっかにカメラマンいたりするのか、もしかして。で、その動画はどんな反響があったんだ。あ、内容を確認するのか。やっぱり本気出したらその熱が伝わったっぽい。あと技とかもいっぱい出たし、真剣勝負ってやっぱ受けるんだな。技なんかそんな出てたから。記憶にあんまりねえんだけど。だから俺的にもチャンネル的にもあんたとの真剣勝負は最高のコンテンツなんだ。俺はもっといろいろな技を覚えて自分を鍛えて、またあんたに挑戦させてもらうよ。え、これまだあんのか、もしかして。2回目でもまだ終わんないの？完結しないの？長い感じになるのか、この朝倉みくる物語。次が最後だ。そして次こそ俺が勝つ。そして動画も最高視聴獲得数、ん？最高視聴数獲得でハッピーエンドだ。何勝手に決めてんだこいつ。お前、もうちょっと期待が足りねえと全然勝てねえぞ。余裕で負けてたかもな。へ、プロデュース能力の高いやつだ。だがそうはいかねえ。最後も俺が勝つで、まだもう1回ぐらいあるんだ、これ。楽しみにしてるぜ。誰目線？トミー。ああ、トミーだな、これ。ああ、え、違ったわ。紛らわしい格好すんじゃねえよ。誰だよお前。怪しい男やっと見つけたぜ、さくら。今出てこいよ。なんだろこいつ。誰だよ。ウォーミングアップを覚えた。あ、なんか新しい技覚えた。え、ミクルと戦うと特技覚えられんの？わ、知らなかった、それは。え、マジか。うわ、まあ、そうなんだね、知らなかったな。じゃどうしようかな。さ、次、スジモンもやりたいけど、どうしようかな。とりあえず、ここか、スジモンもやりたいけど、まあ、三田村、まあ、なんだ。A ちゃんの話先聞き行こうか。そうだね、そうしよう。メインストーリーやろう。いた、いた。あ、
なんだ？ちょっと A ちゃんが、おい、早いよ。早すぎだろお前。なんなんだよ。朝倉だ。春日一番へ、いい感じに仕上がったから最終決戦がしたい。時間ができたら船着き場裏の倉庫に来てくれ。そこで待ってる。また？さっき戦ったばっかりじゃん。早いよ。お前のさ、修行1、2分でできんの？朝倉の果たし状か。次が最後だもんな。気合い入れてくるだろう。やっぱりもう一回あったら。しっかり準備して船着き場の倉庫へ向かおう。さっきね26レベルだったから、さすがに今のレベルじゃきついんじゃない？あったわ。朝倉の元へ向かおう。ちょっと、あいつすげえな。秒で鍛えてきやがった。せっかく A ちゃん寸前だったのに水行っちゃったよ。おお、A ちゃん久しぶり。よう、A ちゃん。また会えるとは思わなかったね。また会えてよかったぜ。あの春日さん、その人この前の強盗じゃん。わけあって友達になったんだよ。いろいろあってよ。こいつはトミーだ。ちょ、謝っとけトミー。こっちの二人とは初めてだよな。どうも。いろいろって何があったら強盗と仲良くなっちゃうんですか。いや本当だよね。普通は信じらんねえよ。まあとりあえず落ち着ける場所に移ろうぜ。なるほど。春日さんのお母さんにはまだ会えてなくて、ギャングに追われてると。えいちゃん、母ちゃんって呼ぶべきなのか。まだ整理ついてねえけどな。えいちゃんは実は俺、茜さんの息子かなと思ったけど。茜さんを狙っているのはなんかちょっと違うような感じするな。あの病ってやくさ。病のこと知ってんだ。おまけに日本の大道士一派ってのも茜さんに用があるらしい。ここの4人だけかでしょ。ちいちゃんは病のこと知らないよね。前は日本の黒幕と言われていた連中だ。え、話して大丈夫？俺はそいつらの指令で茜さんを探しました。一般人でしょ、エイちゃん。ダメだろ、桐生さん。ああ、まだ紹介してなかったな。こちらは紹介すな。死んだ人なんだから。日本で世話になってる人なんだ。どうも、三田村と言います。エイちゃんです。で、桐生ちゃんって呼んでくれてもいいよ。藤宮千歳です。せめてさ、フルネームで紹介しろよ。あだ名でさ、あだ名で紹介するんだ。こちらこそよろしくお願いします。なんかすごい浮かない顔してるじゃん。どうした？いや、なんかちょっとお会いしないうちに大所帯になったんですね。確かにね。ハワイで会う人たちに恵まれたのは確かだな。もちろん A ちゃんもその人。 A ちゃんがいなかったらね、大変なことになったからな。どうなってたかわからねえ。俺はそうだ。感謝してもしきれねえな。私をそんな風に言ってくれるのは春日さんだけです。え、そんなことねえよ。嬉しいですよ。お世辞で。お世辞なんかじゃねえって。お世辞なんて言わねえよ。俺は本当だ。言えるような頭してねえから。よかったら私にも何か手伝わせてもらえますか。え、いいの？心強い。もうここまで立ち入っちゃったんです。ネット周りならそこそこお役に立てるんじゃないか。あ、ね、エンジニアって言ってたしね、A ちゃん。そりゃありがたいけどよ。エイちゃんだって何か用があってハワイに来てんだろ。ボンボヤージュとか言ってたけど。そっか。あ、言ってませんでしたっけ。目的聞いてなかったね。それは何なの？どうしたの？実は日本で職にあぶれてこっちに帰ってきただけなんです。あ、そうだったの。ただ実家に帰るにも気まずくて。だから春日さんがもし迷惑じゃなかったら。いや、そういうことだったんだ。迷惑じゃねえよ。ただたまに厄介事があるもんでさ。大丈夫、バラクーダのアジトとか突っ込んだりしてるけど。カズカ。はい。どうやらその厄介事だ。え、あいつそうなの？今の後ろのやつ。え、早えな。どこのもんだあいつら。あいつら。おいおい、みんなこっち。ショッピングモールだぞここ。人目気にしろよ。ああ、この間。あ、中国系マフィアか。またかよお前。え、何返しに来たの？いや違う違う。あいつらは多分頑丈です。頑丈？頑丈とカズイ？あ、バンジョーだそれ。カズイ様、中華マフィアですよ。バラクーダとはよく縄張り争いをしてます。またマフィアいんの？この間のバラクーダで終わりじゃねえのかよ。意外とハワイ結構な勢力いるね。近づいてきた。ざっと20。え、マジか。やべ、 MP 回復しとけよかった。何の用ですか？クソ。さあ、ただどんどこレーザーの悔やみ入れてやりたかったら、敵が多ければ多いほど使えるからな。追い物を整えてから距離を詰めてきて計画作ってわけだ。そんなに？てか、なんでお前らそんな同じ柄着てんの？色違いで一緒に来てもらうぞ。あ、名前知ってんのか？他の奴らに用はない。え、なんで？
抜け者とは連れ。お前ら動画見たのもしかして。この女を探してる。ああ、そういうことは。え、お前らもその息子を捕まえて女を誘い出す。なんでお前らも探してんだよ、茜さんを。それ茜さん、こいつらも。ますます茜さんを追う勢力が増えたら。どうなってんだ。本当だよね、トミーと俺の頭の中一緒だわ。まずはこいつらか。バラクーダが終わったと思ったのに。今すぐ黙って消えれば見逃してやる。最後の警告だ。ほんとこいつは色違いのシャツが好きだな。分かっちゃいたろうが、やるしかねえ。やるしかないね、こんなショッピングモールで。毎度のことです。こんな絡まれるもん。新宿じゃねえんだぞここ。朝倉の元に向かうとか出てきてる。あ、待った、すげえ感じになってる衣装が。どうしようかな。ちいちゃんとりあえず MP 回復するアイテムしようか。今ね、ちいちゃんね、ハウスキーパーっていう職業になってる。お掃除というか、なんつうんだろう、お掃除が得意なお姉さんってことでいいのかな。タオリナ、MP めっちゃ回復するやつなんかあるから。100しかねえな。250あるな。これがあるな。これで1番の MP を回復しよう。これでいいかな。 MP いくつだっけ最大。ありがとうよ。全然150でよかった。無駄に多く使っちゃった。どうしよう、極技使っちゃう。とりあえず桐生さんのこの辺狙えばいい感じか。いい感じ。これでいいか。いけ。オッケー。この拳受けてみやがれ。かけー、つえー。強すぎる。全然どんどこレーザーの極み使わなくていいな。あともう一人だけになっちゃったな。よいしょ。あ、弱っ。あ、まだもう一人いたわ。あ、ま、もう二人いんの。とりあえずこれでもトミーので飛ぶんじゃない。よし、ほらーつ、まだまだだ。え、結構なんかいっぱい。え、ちょ待って。あー、全部ガードでききれなかった。危ない。女の子に向けていい武器じゃないでしょそれ。これ、あ、これ多分ボーナス苦しい。いけ。1番ナイス。よっしゃー。じゃあ桐生さんでやっとこう。大したことねえな。どんどこレーザーの極み打ちたかったら。え、まだ来んの。いっぱい来た。出た、色違いの柄集団。ちーちゃんなんか全体攻撃やったから。あ、なんかすごいこんななんだ。これ全体攻撃かな。巻き込める系かな。いけ、バブルショットトルネード。おお、出た。おお。ちーちゃんそれは強いぞ、その技。いいね。ナイスだ、ちーちゃん。どうしようかな。誰倒す？とりあえず、あっち、とりあえずあっちやっとくか。トミーも、今、アクアマリン、アクアマスターだったから。職業的に。これ飛ばせるから、ピックアップ、いや、ピックアップいらねえんだよな。ピックアップいらねえんだよ。よし、いけ、これで飛んで巻き込める。よし、あ、でも、かろうじて倒せない。めんどくせえからもう撃っちゃいます。これ撃っちゃいましょう。トンドクレイさんの極み迷う。これサテライトレーザーだよね。全然どんどこしようぜじゃねえよ。あいつら常にいるのかよ。マジウケんだけど。どんどこレーザーの極み、いや全体攻撃これはマジで使える。ああショッピングモールでレーザー撃ってるこいつ。強っ。だから MP 消費すげえな、100って。いやでもジョブレベルも上がってきたね。コツをつかめたんじゃねえか。コツをつかめたんじゃねえか。いいね、ファイアブレイク。また成長しちゃった。また成長しちゃった。かわいい。悪くない気。超似合ってねえ。そのブルースリーみたいな衣装。また強くなっちまった。お前はただのイキリだな。イキリサーファーみたいになってんな。中国語か。お前らが茜さんを追う理由は何だ。彼女を見つけてどうするか。ちょっと聞いときたいね、ちゃんと。そう、組織の命令で追ってるだけだ。またガンジェットだっけ。いいなんか知らない。バンジョーだっけ。だが、お前がどうなるかは知ってる。乗り込むか。ああ、なんだ、なんだ。どこに逃げようが、どこに隠れようが、必ず見つけ出して切り刻んでめった切りに。うるせえぞ。手が早いな桐生さん。
無駄口聞いてる暇はないんだぞ。とどめを刺すのがいつも早いんだよ。ただの下っ端だろ。まあそうだろうな。何の情報も持ってね。またこれ頑丈の方に。こいつらの仲間が来たら厄介だ。乗り込むことになるのかな。そうだね。A ちゃんがまずいからな。この状況で一人になるのは危険だ。そうだね。顔見られちゃってるからな。俺らと一緒にいてくれるか。大丈夫？すみません。いや全然こちらこそ申し訳ねえよ。まずは俺の部屋まで戻るぞ。タクシーを拾う。オッケー。あの今度はショッピングセンター行くの。え？じゃあこの辺りから、この辺りのタクシー乗り場なら南側の駐車場あたりです。僕が先に行って予約しておきますね。そんな悪いよ。いや俺らと一緒に行こうぜ。もしまた襲われた時のためにも準備しておいた方がいいですって。え、これ何、戦闘あんの？もしかして春日さんの役に少しでも立ちたいんです。ありがとうよ。そうか、じゃあお言葉に甘えてちょっと準備してすぐ戻るわ。これもしかして戦闘長引くパターンか。頑丈が今度なんかタクシーを襲ってくるみたいな、そういうパターンなのか。なんか変だよね、わざわざこんな聞いてくるってこと。うわー、そういう感じになるのかな。はい、では後ほど合流しましょう。一人にして大丈夫か。車椅子の相手だぞ。もうちょっと考えろよ。何が起こるか分からない。準備をして A ちゃんの元に戻ろう。タクシーでホテルに戻るだけなのに、どんだけ物騒なんだこの街。うわ、もう完全にそうじゃ。うわ、ちょっと聞いてみるか、一応 A ちゃんのとこ行って。やっぱでもそういうことだよね、こんだけしっかりなんか準備しろみたいな言ってるからさ。 A ちゃんいる？ A ちゃんどこいるの？あ、いたいた。いないかと思った。あの春日さん、出発の準備はもう大丈夫でしょうか？いや、なんかあんまり聞いてこないからそんな大したことないんだけど、どうしよう。一回ちょっと待とう。違う。え、何？今一番何その違うって言い方、怖いんだけど。急にどうした？びっくりしたな、怖っ。いや、もう少し準備させてくれ。わかりました、いつでも大丈夫ですので準備が終わったらお声掛けください。いや、お金ももういっぱいあるしね。武器買っちゃおうかな、改造しちゃおうかな。やりたい放題だよ、多分。もうこれ、めちゃくちゃ次パワーアップしてるわ、多分。こんだけ金手に入ったからね。5000万あるからね。はい、じゃあ、ということで、今回はちょっと早いけど、この辺にして、次回、ちょっといろいろ揃えてから、A ちゃんに話しかけてね、ホテルに戻るところから再開しましょう。何があるか分かんないって言うんで、多分戦闘があるとは思ってるんだけど、どうした、ちーちゃん、何が生き物なのか。はい。ということでね、今回はこの辺にしとこうかなと思います。皆さんね、長々とご視聴いただきありがとうございました。よかったらね、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。